やめてよ、リュウジ。エリカのため…ユーゴはどこ…ユーゴを潰せば…エデン症候群…それなのに…本当なの…エリカの話…ひえ…そんな…仲間である。お前も真田と同じ。それなら消される前に消してやる。デジモンを食べて力を取り戻す気だよ。落ち込んじゃダメだよ、リュウジ。きっと前よりアルカディモンの…それは…デジモンと人間は影響し合うの。人間が暗い思念に囚われている。デジモンの…デジモンと人間には…だからあれ…ん？長くなるから説明は省かせてもらう。やり忘れたことがあんのを思い出した。準備運動も…イーターを…なあ、少し前から見ていたな。お前人…こんな見た目だが…それに、あいつは俺と一緒だ。それなら…決まり…
当に信用できるの？心配しな、デジモンは約束できねえ。強気なオタクが攻撃を仕掛けてきた。
強気なオタクが攻撃を仕掛けてきた。みんなのおかげだよ。オタクモードオン。みんなのおかげだよ。よう、うまそうなもん食ってるじゃねえか。俺にも分けてくれよ、リュウジ。そのだ、お前。後輩相手に意気がってんじゃねえよ。お前が本当に倒っ、はあ、そうだ。俺と千歳が今、全ては。何度も言わせん。みんなお前が柔道のトップである。それがお門違いだっつうんだよ。俺一人いなくなったから、それほどに惜しい、自分にできないもの。それじゃあ真田に吠えてんじゃね。カリモンが進化した。下がってな。お前のせいで。
俺がいればチームは続けられた。みんな、俺じゃダメだ。なぜ理由も言わず去っていったんだ。答えろ、サナダ。言わなかったんじゃない、言えなかったんだ。どうしてチームを続けられなかったのか。でも今なら言えるぜ。俺はな、ユージ。何？仲間を失ったのはアンダーゼロがずっと前から。俺の柔道の仲間はそのせいで傷。アンダーゼロで仲間を失った時、そのことを思い出したんだ。だから柔道から逃げ、俺をもう一度リーダー。柔道を離れたのは、それにお前リーダー向いてると思うぞ。俺はこれから昔に捨て、そうしなきゃな。そんなことできると思うのか。でも柔道は、ああ、俺は俺の居場所を、俺の用は済んだ。あとは、今さらどう、運命のリーダーとしても、文化の兄貴としても、俺は甘ったれんなよ。又吉さんに頼んで病院から連れ出してもらったんだ。今頃病院は大騒ぎだぜ。ダグ、警察に誘拐させるだ。とんでもないやつだ。千歳、無事だったのか。おう、そういうことだ。ユージ、何、人様に迷惑かけまくってんだ。エーデンでは飽き足らず、東京中で暴れ回るとか何考えてんだこのタコ。いくらハッカーが無法者だからって限度ってもんがあるでしょうか、ボケ。
しかもお得意様のザクソンの幹部ボコボコに仕上がって俺たちこれからどうやって封印切り盛りしていくつもりだっての。ハッカーっつったって一応客商売なんですけど分かってますか。そこんとこそんなんだからお前ネットカフェの経営だって俺が何度もフォローする羽目になるんでしょうが。そうだよ、しかも店だよ店。前回ってお前シャレになんねえだろうが。修繕費いくらすと思ってんだ。デジモンによる災害って何何災。保険屋さんにどうやって納得してもらえばいいんだっていうの。よりによって俺の大好きなバイトちゃんの働き口まで奪いやがって。東京のど真ん中でデジモン出してんじゃねえよ。ブワま、大体こんなもんだな。リュウジ、俺はもう大丈夫だ。だから、お前もシャンとしろ。ゴタクはいいから帰ってこい。兄弟泣かせてんじゃねえよ、兄貴。ちとせ。へへ、俺が言いたいことは全部言われちまったな。アルカディモンが。リュウジ、スタセ。嘘